核保有発言に擁護、維新代表ブレまくり WW。吉村洋文、日本維新の会代表、日本維新の会の代表である吉村洋文氏、大阪府知事は20日、政府高官が核兵器の保有を主張したことに対し、支持する立場を示しました。木原稔官房長官が非核三原則を維持する姿勢を表明していることに触れ、公式の場でそのような発言をするのは適切ではない、と述べつつ、これはオフレコでの個人的な意見だ、と説明しました。これらのコメントは、大阪市内の党本部で行われた記者団の取材に応じた際のものです。吉村氏は、発言の背景が不明瞭であることを理由に、高官を罷免するべきだという意見は違うのではないか、と述べ、更迭は必要ないとの見解を示しました。また、発言を抜粋して報道することが国民の知る権利にとって本当に良いことなのか、とも語りました。